梅の花言葉は忠実、忍耐です。忠実は菅原の道真が太宰府に左遷させられた時、大切に育ててきた梅の木が道真の元へ飛んできたという言い伝えが由来です。忍耐はまだ寒さの厳しい時期に花の見頃を迎える梅の姿にちなんで付けられました。